お花紙で作る光と影のアート、展示風景です。詳しい作り方は君絵玩具光と影のアートをご覧ください。子どもたちが実際に作るときには、画板の上に OPP フィルムを貼り、それを画用紙乾燥棚に置いて乾かしました。一人一枚ずつ作って、それを展示しました。セロテープでつないで窓辺に飾ると、通る子どもたちが足を止めて指さしながら見ていました。こちら側から光を当ててみた様子です。表側は白い雪の結晶、裏側はお花紙が見えます。反対側から光を当てると、こんな風に雪の結晶が影となって浮かび上がります。窓一面に吊るすと幻想的な雰囲気になります。